トリーディング始まるよ。カニタさん、おかえりなさい。では鳴らしていきます。浄化します。ワルカンバーカニタさん。そして遅れましたけれども、2024年明けましておめでとうございます。今日はカニ座さんの2024年の1月の運勢を行っていきます。はい、見ていきます。よろしくお願いします。そしていつも応援してくださっている方、高評価登録で応援してくださっている方、本当にいつもありがとうございます。あのおかげさまでですね、今撮影しているのが、1月の7日の日なんですけども、昨日1月6日で私1年間 YouTube 続けることができております。本当にこれも皆さんのおかげでございます。本当に感謝しております。ありがとうございます。感謝感謝です。もう皆さんがここまで見てくださったおかげで私続けることができておりますので、本当に感謝しております。ありがとうございます。これからもぜひよろしくお願いします。2024年もよろしくお願いします。はい、では話が長いので早速いきます。あとごめんなさい、もう一つだけちょっとあの宣伝があります。あの今月2024年の1月31日末まで31日までですね、タイムチケットの方でキャンペーンを行っております。なので通常よりもあのお得な、ね、価格で個人鑑定ができますので、ぜひ個人鑑定に遊びに来てください。そして遊びに来てくださった方は本当にありがとうございます。お会いできてとっても嬉しかったです。そして今年もよろしくお願いします。では今日は今年辰年なので、龍神様からのメッセージをもらって、今月の1月のテーマを龍神様からもらって、その後タロットとオラクルでアドバイス見ていきたいと思います。ではよろしくお願いします。最後までご覧ください。ちょっと、ね、いつも話長いので、あのちょっと短めにねします。これからちょっと気をつけます。はい、皆様いかがお過ごしでしょうか。ちょっと2024年は本当に本格的に風の時代に入ると言われていて、もう軽やかに、もう本当に龍神様の背中に乗るぐらいの勢いで、あの軽やかにやっていくといいというメッセージが来ております。はい、あ、ちょっとこれが見えたのでこちらを採用します。勢いよくねピロンってなったから、これはい、このさ無限のカードがさすごいじゃないですか。しかも未来は約束されているということで、流れに乗るっていう風な話をしてて、ちょっとこの無限のねマークがいい感じじゃないですか。ちょっと19、はい、ちょっと読んでいきます。これはねちょっとメッセージをもらっていきます。源流さん、はい、源流さん、未来は約束されている、無限大の形を持つ源流、そうですね、無限、成功のための準備は万端で、そのエネルギーは永遠に供給され続けて循環し、物事がうまく回り出すことを告げています。へえ、カニ座さん、ちょっといいじゃないですか。それは歴史に名が残るような大きな冒険の始まり。代役ではありますが、お預けつかず今スタートしようというカードです。もうちょっとさ、これ決断した方がいいですよ。しかもさ、ね、この無限だからもう本当に豊かさがやってくるじゃん。はい、でここからは龍神様のメッセージです。あらゆることをやりきってきたあなた、これから大きな変化が訪れます。最初は分からなくても、やっているうちに見えてくるから大丈夫。まるで世界中を味方につけたようなパワフルさで勢いよく進み続けていくでしょう。あなたはすでにすごい未来を手にしているのです。その自覚を持ちましょう。はい、カニ座さん、おめでとう、おめでとう。祝福。はい、そしてボディケア、股関節や腰のストレッチを行うこと、そして食べ物はタンパク質、炭水化物、ビタミンをバランスよく取る、そして定食がベストだそうです。
してアイテムは無限の形のアクセサリー、これですね。ごめんなさい、これぐらいのか、これの形。ごめんなさい、ちょっと座敷わらしが。はい、蝶結びの靴の紐、あ、確かにこういう形ですよね。あとは星空の写真集、夜空が見える場所は夜空が見える場所、プラレタヌームということです。無限、未来は約束されていますということで、ちょっとカニザさん、もうおめでとうございます。ちょっと大役ですよ。もう準備できてます。歴史、しかもさ、歴史にさ名が残るってさ、すごくないですか。なんか今年あの1月、2024年の1月1日の元旦ですね、すごいごめんなさいね、もう本当にすごい超開運日だったんじゃないですか。はい、なのでその時にもしかしたらあの決めたことがあるかもしれないです。それに対してあの進んでいったらいいと思います。あのね、本当に今年は私何かが本当に変わると思う。いろんな意味でなんかすごく世界がね、なんかすごいスピードで変わりだすと思います。そしてなんかあの12月、結構さ、私もそうだったんですけど、水星逆行中結構私影響を受けるんですけど、機械のトラブルだったりとか人間関係がちょっとスムーズにいかなかったりとか、なんか気分的にちょっとあんまり、まあ、ナイトシフトとかもあったけど、逆行中ちょっとあんまりいいことがなかったなって思ったんですけど、やっぱり登場境にすごく流れが急に変わって、なんかね、スムーズに行き出したなってって思うんですね。なのでもしかしたらその蟹座さんの中にもそういう人がいるかもしれないので、その1月1日に決めたこと、もしくは今この動画を見て、あ、こういうことをやってみようかなって決めたことにぜひトライしてみてください。それはもう未来は、明るい未来は約束されてるよって言われてるので、ぜひあのやってください。この星はやっぱり行動の星ですので、もう絶対ね、あのこの私のチャンネルを見てくださっている方ならもうすでにご存知かもしれないんですけど、やっぱり行動していくことで後押しがどんどん来ます。今年は本当に龍神様の年になりますので、後押しがすごく得られると思います。龍神様もね、頑張っている人応援したいっていうことなので、ぜひちょっとねこれを機に決めてみてください。はい、ではもらっていきます。はい、ほらやっぱりさ、エイトオブワンズだから、予想もしていなかったようなスピードでやってくるって言われてますね。うん、ちょっと楽しみ。はい、蟹座さん、お、情熱、ワンズワンズで結構情熱がすごいありますね。達成感も結構あるっていう風に言われています。自信を持って進むこと、うん、そしてチャンスが本当にどこからやってくるかわからないので、その準備をしておくといいと思います。はい、これです。お、クイーンオブカップということで、この3枚が出ました。はい、見えます、ちょっと、はい、はい、いやーすごいですね、蟹座さん。ちょっとこのエイトオブカップ、あ、ちょっとごめん、エイトオブワンズが言っている通り、これは本当に物事が展開が早くやってくる、もう本当に蟹座さんが想像もしていなかったところからやってくるということなので、うまくこの、ね、鳥のようにキャッチして進んでください。本当に流れが早いので、今までここ見てもらえば分かると思うんですけど、ちょっと滞っていたことだったりとか、ちょっとさ、あんまりちょっとね、冬、まあ今日本は冬か、冬なんですけど、なんか冬眠から覚めるように、もうそれがもう寒いのとかも関係なく、もう寒くてなんかさ、思い出すけど、寒い冬ってさ布団から出たくないと思うんだけど、もうそれをね、バッて吐くぐらい思いっきり、あ、なんかやってみようっていう風に思う出来事も起こってくる。なんかあなたが、蟹座さんがすごく興味があることだったりとか、前にちょっと諦めかけていたようなことに対してのチャンスがやってくるよっていう風に言われています。だからそれがどういう風にやってくるかわからないから、しっかりと準備しておくことが大事だよっていう風に言われています。それをしっかりと掴んでほしい。なぜなら
もう未来はね約束されてるから、そう明るい未来も約束されてるし、あなたは大物になるんですよ。蟹座さん大物になるんですよ。子供の時に忘れかけてた夢とかってないですか？もしかしたらそのチャンスがやってくるかもしれない。それをしっかりこのシックスオブカップ、あ、ごめんなさい、なんてカップって言っちゃうんだ、もうこれで見てるとさカップだから、このシックスオブワンズで言ってるんですよ。もう達成できるよって。そう、あなた自信に満ち溢れてるでしょ。もうこの女の人みたいに堂々と振る舞っていく、達成ができるっていう風に言われています。そしてあなた自身がこれカップのクイーン、愛にあふれた女性のように、まあ、女神様のような存在だよねこれって。もう本当にこの人って寛大だし愛にあふれた人だから、あなたが輝くことによって周りも一緒に癒してあげることができるぐらいのパワーがあるってことです。蟹座さんってさ、ほら家族思いだったりとかすごいさ、愛に、これまさに蟹座さんのカードですよ。そう、愛が強い人だから、母性反応が強くてお世話好きな、もう蟹座さんのカードって私は思っていて、そうなのでこの人のようにね愛情をしっかりと与えていく、そういう存在になっていくよっていうふうに言われています。これはね本当に将来あなたがスポットライトを当たって大役になって、大役、大役、大スターみたいになって注目をされるようになって、そこからみんなにあなたの愛を与えていくっていう風なことが言われています。ちょっともうさ、もうね結構言うことないです。本当にチャンスがやってくるから、それをいかにどう掴むかっていうのが結構重要になってくるっていう風に言われていますね。お、ちょっとこれなんかさ最近さこのカード、あ違うわ間違えたはい、21番、はい、これはちょっとなんか3枚出します。はい、はい、ちょっと待ってね、見えてるはい、まず出たのがこちらと、これちょっとね私のリーディングはあの本来の意味と違う時もあります。はい、この3枚が出ました。見えます？はい、すごい綺麗なねカードが出ましたよ。そしてこのね44、やっぱり大きく一歩踏み出していく、もうそれはこの地球、まあ、この宇宙とかもうその見えない存在が後押ししていくよって、あなたが一歩踏み出すこと、それこれを掴んでね、チャンスを掴んで進んでいった先、あなたは大きな一歩を踏み出そうとしている瞬間、そしてそれをやっぱり見えない存在はねあなたを応援したいっていう風に言っています。そうなんかねこれが言っているのは失敗を恐れずに進むっていうこと、そしてそう殻に閉じこもってないで殻から出てね、出て進んでねっていう風に言われています。そうなんだろう、ここで言われてるのはなんか雨降って地固まるみたいな感じで、地盤をしっかりと作り上げていくこと、この1月でしっかりとあなたがやりたい、蟹座さんがねやりたい、この進んでいくその一歩を踏み出した時に一番大事なのが、そのしっかりと土台を作っていくこと、しっかりと土台を固めていくことをまずステップ1として進んでいくといいよというふうなメッセージが来ています、うん、あのさここにもさ虹があるしさ、最終的にはやっぱり未来は本当に明るく保証されている。そしてここ見てダイヤモンドがあるでしょ。あなたはこういうふうに蟹座さんはこういうふうに輝いていくよっていうふうに言われています。そうだから一回ね殻に閉じこもったりとかして、なんか私なんかできないみたいな感じで思っている心は捨てて、それは浄化してくださいっていう風にこのカードから言われています。そう、ね、あなたをね待ってる人がいるよっていうことを言っています。そのあなたが一歩踏み出すことによって救われる人も出てくるよっていう風に言われています。なのでやっぱ最初はさ
ね、未知の世界だったりとか今までやったことないようなことにさし踏み出すのってすごく勇気がいると思うんですけど、いざね踏み出してしまえば意外とあっさり、あ、なんかどうってことなかったやって思うことがあるんですよ。なのでそういうふうな感じで軽い気持ちで進んでいくことがすごく大事だよっていうふうに言われています。では最後にこのウィズダムから、あ、ウィズダムじゃない、このオラクルからメッセージをもらっていきます。うん、そうだね、なんか闇からね抜けるって感じ、なんだろう、今までちょっと滞っていたようなことだったりとか一回諦めかけていたようなことが急にチャンスがやってきて晴れ渡っていく。それからあなたがどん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 蟹座さんらしく愛のあふれた人、もう本当にみんなを愛するなんかもう注目のスターになるっていうメッセージが来ております。なので未来は明るく保証されているので楽しみです。はい、こちらが出ました。はい、これもさ、もう未来はさ明るいでしょ、明るくもうさ豊かさ待ってるよって言われてる、本当に明るい世界が待ってるって言われています。そして11番だからもう夢は叶うよっていう風に言われています。うん、あなたにはどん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 豊かさ、まあ、将来的に豊かさがやってくるので、やっぱりここで大きく一歩踏み出すことによって、その決断をしたことによって保証されています。豊かな未来が保証されているよっていう風に言われています。はい、それはね蟹座さんだからできるということです。はい、ではこのようなメッセージになりました。もしもっとね続きが気になるよっていう方は個人鑑定に遊びに来てください。あの個人鑑定の方がこれはちょっと集合的になりますので、個人鑑定だともっと詳しくあなたに対してあのメッセージを送ることができますので、今ならタイムチケットでキャンペーン中ですので、ぜひ概要欄にリンクがありますので、そちらからご覧ください。そちらからアクセスお願いします。もしね日時がないなっていう方はあの気軽にメッセージください。はい、あの調節してあのやっていきますのでよろしくお願いします。会えるのを楽しみにしております。もしこの、そして最後まで動画を見てくださってありがとうございます。もしこの動画がいいなって思ったり参考になったなって思ったら、ぜひこれはねこれが本当に励みになっております。そしてあの登録も励みになっておりますので、ぜひよろしくお願いします。今年は私あのライブもしていきたいと思いますので、ぜひ登録をしてください。よろしくお願いします。インスタもね、インスタでもちょっとライブもしていきたいな、復活しようと思ってあのできたらいいなって思いますので、ぜひあのよろしくお願いします。 LINE の方もあの概要欄にリンクがありますので、そちらからあのフォローしていただければと思います。今年はねあの皆さんともっとね交流していこうと思いますので、ぜひよろしくお願いします。そして予祝などもコメント欄に書いていただけるととっても嬉しいです。では今日も最後まで見てくださった蟹座さん大好きです、ありがとうございます。今日も蟹座さんにとってとってもとってもとっても素晴らしい日になりますように。ではいってらっしゃい。 Have a wonderful day. Be happy. Thank you so much. お仕事の方はお疲れ様でした。お仕事だった方はお疲れ様でした。じゃあね、バイバイ。今日も最後まで見ていただいてありがとうございます。じゃあね、またね、バイバイ。